1930年代、世界は世界恐慌という経済危機に見舞われ、各国はブロック経済政策を推進し、自国経済の維持を図ります。世界貿易は著しく縮小し、社会不安が増大、全体主義や軍国主義が台頭する一因となりました。日本も例外ではなく、生糸価格の暴落により農村部が深刻な打撃を受け、都市部でも失業が増加。社会不安が高まる中、軍部は満州事変を引き起こし、中国への侵略を拡大します。しかし国際連盟は日本の満州進出を認めず、日本は国際社会において孤立を深めていったのです。中国国内もまた複雑な状況にありました。1920年代後半、蒋介石率いる中国国民党が国内を統一するも、その後保守派と革新派で対立。政治的な混乱が絶えない中、毛沢東率いる中国共産党は、農村部を中心に勢力を拡大させ、国民党と共産党は内戦状態に陥ります。日本の中国侵略が深刻化すると、中国国内では次第に抗日運動が高まりました。1936年12月、西安事件を機に国共合作が成立。中国は一致団結して日本に対抗することになったのです。世界的な混乱と両国内の矛盾が盧溝橋という小さな橋の上でついに爆発することになります。当時日本は中国各地に日本軍を駐留させており、日本軍は各地で頻繁に軍事演習を行っていました。1937年7月7日の午後8時、この日も夜間演習が実施されます。清水節郎中尉指揮のもと、歩兵第1連隊第3大隊第8中隊は、訓練に適した地形の竜王廟付近で、空砲を用いた陣地占領のための演習を予定していました。この竜王廟という場所は、中国軍の国民革命軍第29軍が守備を担当しており、兵力を配置している場所でもあります。午後10時40分頃、突如として複数方向から銃声が響き渡ります。銃撃されたのは、竜王廟の北側に位置する日本軍の陣地でした。銃撃に対し、日本軍は直ちに演習を中止、兵士の安否確認を実施した結果、志村菊次郎二等兵が行方不明になっていることが判明します。銃撃事件と志村二等兵の行方不明という状況を受け、清水中尉は、中国軍による攻撃の可能性を疑い、中国軍に対し発砲の事実確認と、日本軍兵士による陣地への立ち入り許可を要求。しかし中国軍は、日本側の要求は不当であると主張し、これを拒否しました。交渉は夜通し継続されるも、結果は交渉決裂。翌7月8日午前5時、ついに日本軍は中国軍陣地を奇襲攻撃します。中国軍も頑強に抵抗し、白兵戦が展開されました。日本軍が増援部隊を投入すると、中国軍も北京周辺から増援部隊を派遣。双方で多数の死傷者が発生。事態を重く見た日中両国政府は、現地での停戦交渉を開始します。停戦交渉は双方が主張を譲らず、なかなか合意に至りませんでした。その間戦闘は激化し、日本軍は砲撃や航空機による攻撃を実施。一方中国軍はゲリラ戦術を展開し、日本軍に損害を与えます。盧溝橋周辺は、日中両軍にとって、多大な犠牲を伴う激戦となりました。そして7月11日、4日間にわたる交渉の末、ついに協定が成立。日本側の交渉に当たったのは、歩兵第一連隊隊長の牟田口連也大佐です。牟田口大佐は一貫して強硬な姿勢を崩さず、中国側に対し、事件に対する公式な謝罪、抗日活動の停止、そして日本軍による盧溝橋周辺の治安維持を一方的に要求します。一方、中国側の交渉を担ったのは、国民革命軍第29軍の宋哲元軍長です。宋軍長は、相互の責任追及を中止し、現状を維持した上で、平和的な解決を目指すことを主張しました。
しかし彼の立場は極めて難しいもので、国民政府からの圧力に加え、共産党からも強烈な抗日を求める声が上がっており、日本の要求を安易に受け入れることはできなかったのです。停戦協定成立により、盧溝橋における戦闘は一旦停止したものの、その停戦は長くは続きません。その背景には、関東軍の強硬姿勢がありました。現地での停戦交渉が進められる一方で、関東軍は盧溝橋事件を中国侵略の絶好の機会と捉え、着々と兵力を増強し続けていたのです。これに対し日本政府は当初、事態の不拡大を目指していましたが、関東軍の圧力に屈し、ついに増兵を容認します。この日本政府の曖昧な態度は、中国側の不信感を一層増幅させることになりました。その一方で中国共産党は、表向きは抗日統一戦線を主張しながらも、国民党政府と日本軍の対立を激化させることを密かに目論み、停戦協定を妨害するための様々な工作活動を裏で展開します。これらの要因が複雑に絡み合い、停戦協定はわずか2日で破綻。7月13日には、北京郊外の光安門で、日本軍のトラックが爆破される事件が発生しました。そして7月29日、事態はさらに深刻化します。日本軍は、北京に駐留する中国軍に対して総攻撃を開始。航空機による爆撃や砲撃を加え、中国軍陣地を攻撃。中国軍も応戦するも、次第に後退を余儀なくされました。しかしその頃、北京の東に位置する通州において、日本人居留民に対する大規模な虐殺事件が発生します。通州には、紀東防共自治政府の保安隊が駐留していましたが、彼らが突如として反乱を起こし、日本人学校や病院などを襲撃。女性や子供を含む無辜の住民を殺害してしまったのです。この通州における虐殺事件は、200名以上の日本人が犠牲となる悲劇となり、その惨状は瞬く間に日本国内へと伝えられました。これまでくすぶり続けていた対中感情は、この事件をきっかけに一気に激化し、その後の両国間の全面的な武力衝突へと突き進む、日本国内の世論を決定的に方向づけることになります。このように、世界恐慌による社会不安、軍国主義の台頭、中国国内の混乱、そして日中両国民の間に積もっていた不信感と反発、様々な要因が複雑に絡み合い、ついに盧溝橋事件という導火線に火がついたのです。そして盧溝橋事件は、その後の日中戦争、さらには第二次上海事変、太平洋戦争へとつながり、歴史を大きく揺るがす転換点となりました。